ねえねえ、風邪ひいちゃうよ。ありがとう。ねえねは大丈夫だよ。ある台風の日、うちにある犬小屋で、雨風をしのぐ少女たちの姿があった。大丈夫？早く中においで。俺は少女たちに気づき、家の中に入れてあげたんだ。少女たちは雨でびしょ濡れになり、お腹も空かせている様子。俺はすぐに温かいお風呂と、特製カレーを振る舞った。この出会いが俺の運命を変えることになるとは、この時の俺はまだ知らない。俺は一致。もうすぐ30歳を迎える独身男性だ。仕事は大工をしている。実は父親も大工の仕事をしててさ。父親の背中を見て、かっこいいと思って目指したんだ。そんな父親は俺が25歳の時に、病気で亡くなってしまったけどね。今は母親と二人で生活している。あと1年前までは雑種のポチも、一緒に生活をしていた。ポチは俺が20歳の時に、現場近くで捨てられていたんだ。段ボールの中で、寂しそうに見つめられてさ。放っておけなくて、家に連れて帰ったのが始まりかな。ポチを家に連れて行った時、両親は驚いていたけど、ポチを家族として受け入れてくれたんだ。父親からポチの家は、俺が作るように言われてさ。俺はすぐにポチの家を作ってあげた。まだ大工になりたてで、下手くそだったけどさ。ポチは尻尾を振って喜んでくれたんだ。それから約8年間、ポチと共に生活を送ってきたけど、ポチも病気になってしまってね。最後の方は寝たきりになって、俺と母親で面倒を見たよ。そして、俺の腕の中で息を引き取ったんだ。ポチが亡くなって1年経つけどさ、外に置いてある犬小屋を、処分することができないでいる。この犬小屋には色々な、思い出があるからさ。なかなか捨てる勇気が持てなくてね。母親もポチのことをすごく、可愛がっていてさ。今でも犬小屋の掃除をしたり、水を変えたりしているんだ。長年やっていたことだからね。やらないと変な感じがするんだって。こんな感じで俺と母親は、愛犬を亡くしてからも、まだ前に進めない状態でいるんだ。こんにちは。おばさんいる？玄関から大きな声で叫んでいるのは、近所に住む嫁子。嫁子とは小さい時から幼馴染なんだ。両親同士も仲が良くて、子供の時は一緒に出かけたりも、しょっちゅうしてたんだよ。学生時代、俺は朝が苦手で、嫁子が家に来て大きな声を出して、起こされたな。俺があまりにも起きないと、メガホンを持ってくる時もあった。今では俺も大人だから、もうそんなことはなくなったけどね。嫁子がまた家に来るようになったのは、ポチが亡くなってからだ。ポチが亡くなった時、母親がかなり落ち込んでね。嫁子は母親が心配で、ちょくちょく顔を出すようになったんだ。母親も嫁子と話していると、楽しいみたいだし、嫁子には本当に助かってばかりだ。嫁子ちゃん、いるよ。来てくれてありがとうね。これ、親戚からブドウが届いたんだ。ママがお裾分けだって。立派なブドウだね。ありがたくいただくわ。母親は嫁子にニコリと微笑む。嫁子も母親に笑顔を返し、その後俺に話しかけてきた。彼女とかいないの？もうすぐ30歳になるのに、おばさんも心配だよね。嫁子だっていないだろ。俺の心配より、自分の心配をした方がいいよ。女性に対して失礼ね。だから、彼女ができないのよ。俺はいいんだよ。
仕事が恋人みたいなもんだから。俺は嫁子の言葉にムキになってしまう。嫁子と話をするとき、いつもこんな感じになってしまう。こんな雰囲気になったのは、中学生の時からかな。多分、思春期だったこともあって、お互いにどう接すればいいのか、わからなくなった時があってさ。それからこの距離感から、抜け出せないでいる。嫁子は美人で周りには、いつも人がいるような人気者なタイプ。それに加えて勉強もスポーツもできて、学生時代はいろんな男子から告白をされていた。嫁子は今でも綺麗なのに、彼氏もいないみたいだし、結婚の話も聞こえてこない。どうして彼氏を作ったり、結婚しないんだろうと、ずっと心の中で思ってるんだ。嫁子に聞いたら、ボロクソ言われると思って、嫁子には言ってないけどさ、もったいないなって思うんだ。秋の季節は美味しいものが、たくさんある一方で、台風も多く発生する時期でもある。前日のニュースで、台風情報が繰り返し流れてて、俺は台風に備えて準備をしていた。明日台風が来るんだろ？だから仕事は休みになった。今も雨風が強くなってるし、こんな状態で仕事はできないからね。だから、明日は家で過ごすために、食材を買ってきたんだ。俺は仕事帰りにスーパーにより、食材を調達してきた。たくさん買ってきたわね。明日はカレーを一から作ろうと思ってね。俺の特製カレー、母さんも好きだったよね。それは好きだけど、あまり作りすぎないようにね。毎回、食べるのが大変なんだから、食べきれる量で作って。俺は基本的に料理はしない方なんだ。でも、カレーが食べたい時は、自分でよく作っている。それも玉ねぎを飴色に炒めるところからね。前にスパイスカレーを食べたくて、店を探したんだけど近くになくてさ。だから、動画を見ながら作ってみたんだよ。そしたらすごく美味しくて、それからカレー作りにハマったんだ。カレーを作っている間は無心になれて、大量に作ってしまうことがしばしば。だから、3日連続でカレーの時があって、それから母親からは注意されるんだ。次の日、台風が来て外は大荒れ。雨風も強く、家もガタガタと音が響く。そんな中、俺は午後から、カレー作りに没頭していた。カレー作りをしていると、時間はあっという間に過ぎて、外を見るともう真っ暗になっていた。母さん、カレーできたから食べよう。俺はリビングにいる母親に声をかけた。ちょっと来て。母親は大きな声で俺を呼ぶ。いつもとは違う母親の声に、俺は母親の元へと向かった。母さん、どうしたの？あれ、見て。俺は母親が指をさす方を見た。リビングからは庭が見えて、そこにはポチが住んでいた犬小屋が置いてある。その犬小屋の中から、明かりが灯っていたんだ。犬小屋に明かり。俺は状況が理解できず、固まってしまう。なんで犬小屋に明かりが？誰かいるのかしら？怖いこと言うなよ。犬小屋に人がいるなんて怖すぎるって。様子見てきて。なんで俺が？いいから。俺は母親に背中を押され、ベランダと庭に繋がっている。窓際まで行く。そして俺は窓を開けると、外はまだ天候が悪く、雨風が強かった。俺は雨に打たれながら、犬小屋の近くまで行く。すると犬小屋の中からかすかに、声が聞こえたんだ。ねえねえ、風邪ひいちゃうよ。ありがとう。ねえねえは大丈夫だよ。風の音で聞き取れない部分もあったけど、
女の子の声だった。俺は犬小屋を覗き込んでみると、中には2人の女の子がいたんだ。ごめんなさい。許してください。女の子たちは俺を見ると、すぐに頭を下げて謝ってきた。大丈夫？早く中においで。ここにいたら危ないから。俺は女の子たちに犬小屋に出るように話した。女の子たちは恐る恐る犬小屋から出てきて、俺は2人を両脇に抱えて、家の中に入ったんだ。母さん、タオル準備して。え？女の子？今、取ってくるから。母親は少女たちを見て驚きながらも、タオルを取りに風呂場へ向かう。お家に入っていいの？当たり前じゃないか。あんなところにいたら危険だろ。怪我とかしてない？大丈夫。少女たちは家をキョロキョロ、見渡して不安そうな表情を浮かべる。お風呂沸いたから、体を温めてあげましょう。そうだね。私たち入ってもいいの？大人が最初に入るんじゃないの？女の子たちの言葉に俺は耳を疑う。大人が先とか子供が先とか関係ないよ。風邪ひいちゃうから、先にお風呂に入って。俺は優しく声をかけた。おじさん、ありがとう。ありがとう。女の子たちは母親と一緒に、風呂場へ向かった。その間、俺は少女たちをどうすればいいのか、ネットで調べていた。警察に連絡するのが一番だけど、この台風の中に来てもらうのも、申し訳なく思うし、少女たちになんで犬小屋に、いたのか話も聞きたい。でも、急にそんな話をするのも、いいのかと悩んでさ。俺は知らず知らずに、嫁子に電話をかけていたんだ。もしもし、どうしたの？嫁子、実は、俺は嫁子に犬小屋の中に、女の子たちがいたことを話した。あと女の子たちが大人に対して、怖がっていることも。状況はわかった。今からそっちに行くから。すると3分もしないうちに、嫁子が来てくれたんだ。子供たちは？今、母さんが付き添って、風呂に入ってるよ。こんな時に電話してすまない。子供との接し法がわからなくて。大丈夫だよ。子供と接するのは慣れてるから、私に任せて。嫁子は養護施設の職員をして働いていて、子供の扱いには慣れていた。子供たちのことを考えた時に、嫁子のことが頭に浮かんでさ。俺は自然と嫁子に連絡を入れていたんだ。お風呂上がったよ。さっぱりしたね。すっごい気持ちよかった。ありがとうございます。二人は姉妹のようで、姉の方はしっかりとしていた。妹はお風呂に入れて笑顔がこぼれる。すると子供たちの方から、お腹の音が聞こえた。子供たちはどちらも、両手でお腹を押さえて、お腹が空いている様子だった。お腹空いた。みさき、我慢しなさい。でも、ねえねえ、昨日から食べてないよ。ねえねえもお腹空いてるでしょ？そうだけど。妹の言葉に、姉は何とも言えない表情を浮かべる。姉妹を見て俺はすぐに声をかけた。もしよかったらカレー食べる。カレー食べたい。ねえねえ、一緒に食べよう。でも、迷惑かけちゃうよ。それはおじさんたちが食べるようだし、私たちが食べたらおじさんたちの分が、なくなっちゃう。気にしなくていいよ。カレーはたくさん作ったから、すぐになくなることはないから。おじさんたちも夕食まだだから、みんなで食べない？俺は優しく子供たちに声をかけた。
姉は俺に再度確認をしてきたんだ。大丈夫だよ。このおじさん、怒ったりしないよ。もし、怒ったりしたら、お姉さんが注意するから安心して。お姉さんは誰？私は嫁子。隣の家に住んでいるんだ。おじさんから連絡もらって、心配で見に来たんだ。私は美咲、4歳。さつき、6歳です。おじさんの名前は？おじさんは一致だよ。俺は子供たちの年齢に驚きを隠せない。姉であるさつきはしっかりしているから、小学生にも見えたがまだ6歳だった。私も食べていこうっと。いいよね、一致。あ、うん。みんなで夕食だ。わーい。こうしてみんなで食事をすることになった。カレーはいつも辛口と甘口の2種類を作っている。母親は辛いカレーが苦手でさ。いつもめんどくさいなと思ってたけど、今回ばかりは甘口を作っていて、よかったと安堵している。テーブルにはカレーやサラダを準備して、みんなでテーブルを囲んだ。いただきます。いただきます。子供たちは両手を合わせて、食べる前の挨拶をする。そして、カレーを食べると、目を丸くしているようだった。美味しい。ねえねえ、美味しいね。このカレーは美味しい。子供たちは勢いよくカレーを食べてくれた。おじさん、おかわりある？まだあるよ。おかわりする？する。ねえねえはどうする？私もおかわりいいですか？さつきは俺に申し訳なさそうに、空になった皿を俺に見せる。もちろんだよ。お腹いっぱい食べてね。おじさん、ありがとう。それから子供たちは、サラダとカレーを2杯平らげた。その後、妹の美咲は、疲れや食べ過ぎもあるせいか、テーブルに両腕を置き、寝てしまったんだ。あらあらこんなところで寝ると、風邪ひくわよ。今晩はうちに泊めましょう。一致、嫁子ちゃん、いいわよね。そう母親が言うと俺は嫁子の方を見た。この天気で警察や児相に動いても裏のは、大変そうだしいいと思います。私もさつきちゃんやみさきちゃんと、一緒に泊まってもいいですか？嫁子ちゃんがいると心強いわ。今、布団準備するから、ちょっと待っててね。そう言って母親が去り、台所には俺と嫁子、そして、さつきの3人だけになった。今日はありがとうございました。お風呂にご飯も、すごく嬉しかったです。私たちってこれからどうなるんですか？さつきは不安そうな表情を浮かべる。さつきちゃんはしっかりしてるね。明日、警察や児童相談というところに、連絡を入れる。すると大人が来て、さつきちゃんたちは一旦、警察署や施設に行くことになるんだ。そして、さつきちゃんたちの両親に、連絡が行って迎えに来てもらうかな。嫌だ。あの家には戻りたくない。もう、ママもパパもいないから。嫁子の話を聞いて、さつきは泣いて話してくれた。さつきとみさきの両親は、半年前に事故で亡くなったそうだ。それで親戚がさつきたちの面倒を、見ることになったけど、その親戚の人たちが、さつきたちに意地悪をすると言った。さつきたちに一日中、掃除をさせたり、親戚の人たちの気分によっては、食事すら与えないらしい。そんな生活が嫌で、さつきはみさきを連れて、家を飛び出してきたそうだ。あの家にいるとみさきが、嫌な思いをする。みさきのためにも、あの家には帰りたくない。逃げたのはいいけど、どこに行けばいいかわからなくて。
きて、美咲が犬小屋を見つけたの。それで一日中、ずっと犬小屋の中にいたんだ。一日中？食事や飲み物はどうしたの？親戚の家から出るときに、こそっとバナナとお茶を。それを食べながら雨が止むの待ってた。でも、暗くなって美咲が、怖いって言うから、リュックに入ってたライトで、中を照らしたの。さつきの話を聞いて俺は言葉を失う。さつきちゃん、よく頑張ったね。もう大丈夫だからね。本当？戻らなくていい？うん。私が何とかするから。そう言って嫁子はさつきを抱きしめていた。その後、さつきも眠りにつき、俺と嫁子、母親の三人で話し合った。嫁子、これからどうするんだ？できるならさつきちゃんたちを、施設に預けるのが一番だけど、それを親戚がいいというかだと思う。親戚の人はさつきちゃんたちに、ひどいことをしてたということを、バレたくないと思うし、絶対、嘘をついて、連れ戻そうとすると思うんだ。だから、絶対的な証拠がないと、いけないんだけど。家に戻らなくていい証拠か。それならあるわよ。あの子たちの体に合うあざがあった。多分、最近叩かれたものだと思う。それ本当？確かよ。特に背中がひどいわ。母親の話を聞いて俺は悲しい気持ちになる。どうして子供にそんなひどいことが、できるのか俺には理解できなかった。まずは明日、連絡をしよう。そう言ってそれぞれ部屋に戻った。その日の夜はなかなか寝つけず、ずっと少女たちのことを考えていた。次の日、俺は寝れないまま朝を迎えた。台風は通過したことで雨風も弱まる。この日も雨で仕事は休みになった。起きると母親が朝食の準備をしている。おはようございます。するとさつきが起きてきて、俺と母親に挨拶をしてきたんだ。さつきちゃん、おはよう。よく眠れた？はい。お布団がふかふかで、気持ちよかったです。さつきは笑顔を見せてくれて、俺はほっと安心する。俺はそんなさつきが愛おしく思えて、つい頭をよしよししようとした。するとさつきがビクッとして、体が萎縮したんだ。さつきちゃん、どうしたの？ごめんなさい。叩かれると思って。ごめんなさい。おじさんは悪くないから。さつきは何度も俺に謝ってくれた。萎縮するさつきを見て、俺はさつきたちの親戚に苛立つ。子供にこんな辛い思いをさせるなんて、俺は許せない気持ちになった。すると玄関のインターホンが鳴る。こんな朝早くに誰だと思いながら、俺は玄関へと向かった。すると玄関前には、一組の夫婦らしき男女がいたんだ。どちら様でしょうか？朝早くにすみません。ここら辺で子供二人を、見かけませんでしたか？昨日からいなくなってしまって。子供ですか？年齢はどのくらいの？6歳と4歳の姉妹です。心配して探してるんですが、見つからなくて。男女の話を聞いて俺はすぐにピンときた。この男女はさつきたちの親戚だろうと。それは心配ですね。昨日は台風で家から出ていないので、わからないですね。お役に立てなくてすみません。俺はさつきたちのことを言わず、親戚には帰ってもらおうとしたんだ。そうですよね。突然すみませんでした。そう言って男女が帰ろうとした時だった。おじさん、おはよう。美咲が起きてきて、俺に挨拶をしてきたんだ。すると男女は俺と美咲の方を、
振り返ってさ。すぐに目つきが変わった。美咲、見つけた。美咲がいるってことは、さつきもいるわね。美咲は親戚たちの顔を見て、恐怖から萎縮していた。このガキが、逃げるとはいい度胸してるな。家に帰ったらただじゃおかないからな。親戚の男性は美咲に、きつい口調で怒鳴りつける。美咲は恐怖で泣いて、俺の背中に隠れてしまった。子供にそんな言い方しなくてもいいでしょ。美咲ちゃんが怖がってるじゃないか。これは私たちのしつけなので、他人が口を出さないでください。さっきまで人当たりが良さそうだったのに、美咲がいるとわかると、俺にも言葉がきつくなる。さっきは知らないと言ってたけど、これはどういうことだ？俺たち保護者に、嘘をついたってことだよな？そんなこと許せると思ってるのか？美咲とさつきを、返してもらえませんかね？親戚たちの口調はさらに強くなる。俺の後ろにいる美咲は、ブルブル震えていて、俺にもそれが伝わる。無理です。あなたたちに美咲もさつきも、渡すつもりはないです。こんなに怖がってるのに、引き渡す大人がどこにいます？保護者だろうが、俺は絶対にあんたたちに渡さない。俺は親戚たちに引き渡すことを、断固拒否した。ならこちらは誘拐されたとして、警察に連絡しますよ。好きにどうぞ。こちらも虐待の恐れがあるって、通報しますから。虐待なんてしてるわけないだろ。そうよ。子供の言うことを信じるなんて、バカじゃないの？親戚たちはごまかそうとする。その態度を見て、俺は怒りがマックスに達する。ふざけんな。お前は子供をなんだと思ってるんだ。子供の言うことを信じて何が悪い。子供にこんな辛い思いをさせて、大人として恥ずかしくないのか。俺はお前らを絶対に許さない。さつきもみさきも俺が守る。お前らは自分たちの行いを、一生かけて反省しろ。俺は頭に血が上り、親戚たちに怒鳴りつけた。正義ぶりやがって。こういうのマジでだるい。俺が怒っても親戚たちは、何も感じてない様子だった。すると扉をノックする音が聞こえた。次はなんだ？おはようございます。慣れ初め警察です。家に知らない人が来て、口論になっていると通報が入り、来ました。助けてください。その二人、子供に虐待しているみたいです。子供たちはこちらで保護してます。すると後ろから嫁子が声をかけてくれた。ここでは迷惑になるので、署まで来てもらえますかね。それは、親戚たちは警察官を目の前にして、悔しそうにしていた。親戚たちは警察署に連れて行かれ、俺はホット&する。おじさん、ありがとう。美咲は泣きながら俺に抱きついてきた。美咲、大丈夫？怪我してない？おじさんが守ってくれた。おじさん、美咲を守ってくれてありがとう。さつきも大粒の涙を流し、すごく心配してたのが伝わる。今までで一番、男らしかったよ。一致、見直した。あとは私に任せて。嫁子は俺にグーサインをしてくれた。その後さつきと美咲は、児童相談所の職員が来て、詳しい話をすることになった。それには嫁子が付き添ってくれて、さつきも美咲も安心していた。嫁子から聞いた話だと、親戚たちは自分たちの非を認めて、逮捕されることになった。そして、さつきと美咲は、
施設に行くことになったんだ。それから俺は月に数回、さつきとみさきの面会に、足を運ぶようになった。さつきとみさきは、前よりも元気になり、笑顔も増えていったんだ。さつきとみさきの話だと、嫁子も面会に来ているようでさ。今度は二人で来てよと言われちゃったんだ。実を言うとさつきたちと、出会った頃から嫁子に恋心を抱いていた。さつきやみさきに対する接し方や、俺の母親に気遣う姿が優しいなと、思ってさ。ずっと一緒だったし、兄弟みたいなもんだったから、今まで気にしなかったけど、急に嫁子のことが気になり始めたんだ。それから嫁子が家に来ても、緊張してうまく喋れなくて、俺から嫁子を避けるようになっていた。だから、さつきやみさきに会いに行こうって自分から誘えないでいる。ある週末、俺はさつきとみさきに会いに、施設へと向かった。おじさん。今日は嫁子ちゃんも来てるよ。やった。4人で遊べるね。嫁子は先に来ていて、さつきたちを遊んでいた。一致と施設で会うなんて珍しいね。そうだな。俺は久しぶりに嫁子を見て、返事がぶっきらぼうになってしまう。そんな俺と嫁子の雰囲気を察してか、さつきとみさきが間に入ってくれた。嫁子ちゃん、一緒に遊ぼう。おじさんも行こう。俺はさつきに手を引かれ、一緒に遊ぶ。遊んでいると緊張も取れてさ、面会時間が終わる頃には、気持ちが落ち着いていた。バイバイしたくないな。みさき、わがまま言わないの。また来るからね。そう言って俺と嫁子は、施設を後にしたんだ。さつきちゃんもみさきちゃんも、元気になってよかったね。そうだね。さつきとみさきのところに来ると、俺の方が元気をもらうよ。本当、子供たちの力ってすごいな。今、子供たちが笑えてるのは、一致のおかげだよ。あの時一致が、守ってくれたから今がある。あの時、一致を見て、かっこいいって思ったよ。嫁子にかっこいいと言われ、俺は照れてしまう。そんなことないよ。嫁子も同じ状況だったら、俺と同じことをしただろ？嫁子も子供たちを守ろうと思って、早めに警察に連絡を入れてくれたし。あの時はナイスタイミングって、心の中で思ってたんだ。えへへ。嫁子が珍しく頬を真っ赤にして、照れている様子だった。その姿を見て俺は可愛いと思い、勢いよく気持ちを伝えてみたんだ。俺、今まで気づかなかった。嫁子のことが好きだってことに。これから嫁子と一緒に歩んでいきたい。俺と付き合ってくれないかな？俺は嫁子に思いを伝えた。すると嫁子は涙目になり、気持ちを打ち明けてくれたんだ。もう一致のバカ。気づくの遅いよ。どれだけ待ったと思ってるの。でも、嬉しい。私も一致のことが、昔からずっと好きです。よろしくお願いします。嫁子は俺の告白を受けてくれた。昔からっていつ？小学生の頃から。ずっと気づかないから、このまま独身かもって不安になったよ。でも、よかった。私のこと好きになってくれて。嫁子は満面の笑みを見せてくれた。その笑顔を見て、俺は一生守り抜くことを心に誓う。そして、俺は嫁子に、ある相談を持ちかけようとする。すると、嫁子も何か言いたげな様子だ。さつきちゃんとみさきちゃんの、ことだけど。嫁子の言葉に俺は微笑み返した。多分、同じことを考えてると思う。
引き取りたいって言ったら、賛成してくれる？もちろんだよ。約束したからさ。さつきもみさきも俺が守るって。嫁子、一緒に子供たちの将来を、守っていこうな。こうして俺は嫁子と交際することになった。嫁子とは交際して2ヶ月で結婚し、夫婦となる。そして、月日が流れて3年。さつきとみさきと特別養子縁組をして、無事に家族になれた。それまでの期間は、特別養子縁組をするための、準備や研修があってさ。さつきとみさきを迎えるために、俺と嫁子は必死だった。その間もさつきやみさきには、何度も面会しに行ってさ。お互いに関係を深めていったんだ。そして、さつきが9歳、みさきが7歳になるときに、正式に家族になれた。家族になれたことが本当に嬉しくてさ。さつきとみさきを迎えた日は、俺の特製カレーをみんなで、食べたんだ。3年前のことを思い出すと、涙が出てきそうになる。今、こうして幸せなのも、嫁子や母親、そして、我が娘であるさつきとみさきのおかげだ。俺の馴れ初めはここまで。最後まで聞いてくれてありがとう。